はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。さあ今回はね、ちょっとプロジェクター2台ねここにあります。今回はイヤーバーの T2、 これ450アンシルーメンのモバイルバッテリーです。これね、バッテリー搭載しています。で今電源ついてます。でこちらは今年の春ね、3月頃かな、紹介して今もう消えちゃってると思うけどね、発売したけどもあんま評判が良くなくてすぐに在庫処分にして撤退しちゃったプロジェクターです、これね。でこれも実はバッテリーがあるんです。今は電源でついてます、これね。ただこっからねすごい熱風が来て、そこに HDMI とコードついてるんで、もう今暑くなってて、あんまり長時間やると溶けちゃうんで、これはね設計ミスだと思います。でバッテリーがね、ここにバッテリーがあるんだけど、バッテリーは今つけてません。で、あちらはどれぐらいの明るさなのかというと、今年のこれね、これ発売ですぐに在庫症になっちゃったんだけどね、25000ルーメン、25000ルーメンのプロジェクターなんです。25000ルーメン、それで今年のね、下がりじゃないね、今年の初めから年末年始に登場したんだね。で大体 3枚ぐらい、新品29,888円で、プライムだと18,000円ぐらいで売ってたプロジェクターで、で、まあ、在庫処分で今年のもう夏初夏が来る頃にはもう在庫がなくなった商品ですね。まあ、一気に値段を下げて在庫処分したというね、まあ、そういういわくつきの25000ルーメンです。で、25000ルーメンっていうのは電源構成と伝えた状態、こっちも電源構成と伝えた状態で450アンシルーメンなんで、抜くとちょっと薄くなります。どちらも同じです。さあ左側が25000ルーメンと右が450アンシルーメンの差です。ちょっと今パソコンのこの明かりがあるんで、右が不利かもしれないけど、でね、うまく撮れるかな、この画面上ではあんま変わんないように見えるけど、こっちの方がね、まあ、圧倒的に明るいです。で暗い方にフォーカスは合わせようとするので、これをねちょっとマニュアルにしてホワイトバランスをにして、でちょっとオープンから下げていって、これぐらいでわかるかな、ね。はい、今マニュアルでどうしてもね、暗い方にフォーカスが合わせようとするので。明るい方がね白で飛んじゃうのでね、こやっぱどうしてもね明るいんだよね、あっちはなんか色が濃く見えるよね。じゃあねこの状態で、よいしょと、あっつい、あ、まあ、せっかくだから、もうちょっと、もうちょっと分かる。でも白飛んじゃうんだよな。そうすると、露出がね、ほら、白飛んじゃうんだよな。これがね、かなり色が違うよね。これねうまく表現できないな。
この違いわかるかな。左側が25,000ルーメン、右は450アンシールーメンです。これね、ちょっと右側が潰れちゃうんで、それに合わせるとこうなるのかな。なんとなく伝わる。まあ、発色自体はね悪くないんだよね、左側ね。これ一覧表こうか。YouTube、わかる？なんとなく。左側が25,000ルーメン、右側が450アンシールーメン。まあ画質はねどっちもフル HD なんだけど、こっち側はね発色は悪くないんだけど、ちょっとこう潰れちゃってるんだよね。こっち側の方があのシャープなんだよ、こういうあの布の感じがね、ここがねしっかりとシャープに映ってる。でこっち側の方はあのなんかちょっと潰れてるような、まあレンズズームすると暗くなっちゃうんでね、あの肉眼で見てるのはこれぐらいなんだけど、レンズをズームさせると暗くなっちゃうんだよ、どうしてもね。色味具合は左も悪くないんだよ、発色具合はね、発色はね左いいんだよ。だ明るくなると最高だったと思うんだけどね。見え方がだいぶ違うでしょ、ね。これをオートにすると左側に合わせるんだよ。こうなるんだよ。左側を基準に映そうとするんで、もう人間の見た目と全然変わっちゃうっていうね。これがレンズのマジックなんだよ、おじいがいつも言ってる。あの見た目と逆になっちゃうっていう、オートだとね。なのでマニュアルで、ホワイトバランスを調整して、今オープンの9になってるから、今オープンの3ぐらいにしたけど、でも右側が飛んでるでしょ。そうすると人間の見た目に合わせると、これぐらいなんだよね。まあ本当ね、プロジェクターなんてこんなもんなんだよ。あの横に並んでるのが
どういうプロジェクターかでだいぶイメージが変わるんだよね。で、いわばの T2 は450アンシルーメンで、左側が2万5千ルーメンね。まあ、数字は450よりも2万5000の方が大きいから、まあ、なんとなく明るいんじゃないのかなって思う人が多いかもしれないけど、実際にはいわば T2 の方が明るく見えます。で、こういう比較でカメラのレンズを通すとね、まあ、いわばが明るくていいなってなるけど、じゃあこの450アンシルーメンといわばの K2S の800アンシルーメンを並べたら、やっぱ今度左側が T2 になって右側がK2S になってっていう、こういう同じような映像になるんだよね。だね、例えばいわばT2S450 アンシルーメンをなんかちょっとしょぼい500アンシルーメンと並べてちょっと差がついただけで、いわば暗いよねっていうね、このレンズのマジックっていうのがあります。ね、ただ本当印象操作であって、その暗いよねって思ういわば T2S は2万5千ルーメンと並べるとこんなに明るいわけです。だからね、で、まあこれどちらもポータブルなんで、比較するとしたらポータブル同士の比較でないとフェアではないっていう、まあ、同じようにバッテリーを搭載して、その表で要はアウトドアで使ったり、このプレゼンテーションでね持ち運んで使ったりとか、そういう用途のプロジェクター同士で比較すると同じカテゴリーの比較っていうことになるんだよね。なので据え置いて使うようなね、まあ、ポータブルでないものと横に並べて明るいくらいっていうレンズのマジックを使うっていうね、まあ、ただでさえ暗い500アンシルーメンのようなね、買ったら騙されたって思うようなプロジェクターと、ポータブルの450アンシルーメンを並べて、こっちは明るいでしょみたいなね、そういうのはなんかちょっと詐欺に等しいんじゃないのかなって、おじい的にはねちょっとそう思ったりもします。ただネットの中の情報っていうのはこういうものが全てであって、まあ、元気なおじいもね、頂上決戦の時はどっちが明るいんだろうっていうね、まあ、そういう疑問のもと新製品同士、まあ、よく比較検証はしたんだけど、それでよくね、昔は V10 とかね、 V はどっちなんだろうとかね、 S26 とかどっちなんだろうとかね、そうやって、まあ、興味を持ってね、比較していた時期もありました。で、今度は明るさが全てなのかっていうと、まあ実は明るさが全てではない、やっぱり発色具合とか、あと滑らかさだよね、本当。あと遅延も大事だし、まあ、ポータブルで使うものは音声がどれぐらいねちゃんとまともなのかっていう、まあ、要は据え置き型のプロジェクターっていうのはアンプを通したりとかする人も多いので、まあ、内蔵スピーカーを必ず使う人ばっかではないんだよね。だからスピーカーはどうでもいいっていう人は多いんだよ、どっちかっていうとね。ヤバのケース S の場合は JBL のスピーカーでね、ほんとアンプいらないぐらい大きい音が出るんで、でもやっぱりちゃんとサラウンドで音聞きたいっていう人もいるわけでね。ところがT2 みたいなポータブルっていうのは持ち運んでね、そのアンプも一緒に持ち歩いてスピーカーをセットするわけにはいかないから、そうすると、まあどっちの商品もまあ前提としてね、ちょっと今戻すけどね、どっちも要はスピーカーから音が出ないと困るわけで、結局ね。
そうすると、まあ、どっちが聞き取りづらい、安いかな、聞き取りづらいかなとか、ね、そういったのがやっぱ大きく関係してきます、うん、あとは機能性能だよね。日本語がちゃんと文字化けしないで表示できるかなとかね、うん、まあ、ちょっとこうよいしょズームしないと、うん、光の関係で、うん、今こうやって見ると左の26000ルーメンと右側の458ルーメン右側の方が白飛びしちゃってるから左側の方が綺麗に見えるなっていう人が多分多いでしょ、ね、これがオートで撮ってる、ね、だこっちは白で飛んじゃって見えないけど肉眼だと見えてるんだけどね。これはもうしょうがない本当ね。レンズのいたずらです。まあいつも言ってるけど、ね、うん、ただ本当ねこういう比較のものっておじい最近あんまやんないんだけど、どっちが明るい頂上決戦っていうのはあるかもしれないけど、そもそも暗い、もう普通にホームプロジェクターっていうと今ね1万5000円ちょっとのプロジェクターで700アンシルーメンで圧倒的にこの差ぐらい暗いプロジェクター、こんな暗いプロジェクター買いたくないよっていうようなね、そんなめちゃめちゃ暗いプロジェクターをポータブルのねちょっとこうじゃあアンシルーメンちょっと低いやつを並べてほらほらこれぐらいだよ明るいよっていうね、そういうのはねちょっとそういうのをやりだしたらそもそも何アンシルーメン対何アンシルーメンって据え置きだとポータブルは単焦点なんでこう近くで写すことを前提として作られているのでレンズも大きくないし遠くからの投影は考えられてないんだよね。だいたい1メーターから2メーターぐらいの範囲でね、だ単焦点の場合が多いんだけど、だ結局この今同じぐらいの画面にしてるけど、いわばの T2 はあっちはここのラインなんだけど同じとこにやると画面が大きくなっちゃうんで前に出してます。これね、だ単焦点なんだよね、こう近くでポンってだ帰ってきてリオパレスみたいなワンルームで住んでる人もいるだろうし、テレビもなーっていう人がこうポンってね置いてで見ながらご飯食べて、じゃあちょっとね、なんていうの、上のロフトに持ってって続きを見るとかね、そういう使い方をする人にも向いてる単焦点だ。こう同じところだとね画面が大きくなっちゃうんだよね。ほら全然大きさが違うでしょ、もうかぶってあっちまで行っちゃってるんで、ね、上も下もだから上もはみ出て下もはみ出てね、大きさが全然違うことになる、まあ、それぐらいいわばの T2 は単焦点だねっていうことです。これね、うん、まあ、どうしても露出がこっちにあっちゃうんでね、ただまたマニュアルでオープン9をオープン今3ぐらい、ね、だ実際は白飛びして見えていないのでね、だいたいこれぐらいだよっていう、うん、ね、はい、まあなんとなく伝えたいことが、まあ受け取ってくれる人もいるかなっていうね。本当にプロジェクターの基準っていうのは、まあ本当据え置き型はやっぱり明るさと発色と
あと滑らかさね、ここが重要。あとスピーカーはね、主力の場合はいいに越したことはないけど、まあ、しょぼくてもあのトップトレの X6 みたいにね、うん、別にあのここに出てればいいよっていう人もいるわけだしね、うん、まあ人それぞれですね。うん、どうでしょう、なんか伝わるものがあるでしょうか、ね、であっちもねバッテリー駆動にするとちょっと面白いけど、今バッテリー充電中なんだよね。でこっちも外すとちょっと暗くなるけど、ちょっと外してみようか。よいしょ、これね、よいしょ、これで外すとほぼ同等ぐらいになった、同等ぐらいで、またこっちの方は画面が大きいから、これまた元のところに戻すとあのまた明るくなると思うんだけど、よいしょ、同じぐらいの大きさにするとね、あのやっぱこっち側が明るくなっちゃうね、うん、だ本当あの視聴位置を言わないで明るさがっていう人がいるかもしれないけど、だいたい何メーターぐらいでどれぐらいで見たいんだけど明るさどうですかっていう質問で来ないと、本当ズームすればこうだけど ね、もうオートだとほらもう全然こっち白飛んじゃってるぐらい明るいってことなんだよ。だからさ、あの26,000ルーメン、左側がね、右側が458ルーメンで、またちょっとこれオープン今0にしたけれども、これでねこっちはバッテリー駆動で明るさが暗くなったはずなのに、あっちはバッテリーにするともっと暗くなるよ。でもそれでもまだ明るいね。あっち側が電源で、ね、あの 100% の光で出てるのに対して、あの T2 の方は電源を抜いてバッテリーの力だけで、ね、それでもまだ明るい、余裕があるという、ね、うん、まあ、こういう現状にあります、うん、だから450アンシルーメンを昼間見ようと思ったらカーテンもね閉めないで昼間見ようかなと思ったら、うん、見るためにはやっぱ近くに持ってく、近くに持ってくと普通に見れる、うん、単焦点だよね、画面はね、あの30インチ41ぐらいにすれば、40インチぐらいにすれば見れるかな。ただ本当80インチとかね70とかするぐらいだとちょっと厳しいかなっていう、ね、まあ、あれが目立つ。ポータブルっていうのはそんなに精細に細かい仕様のものではないから、あのどんなプロジェクターもね、だから遠くに持っていっちゃうとあらが目立つっていうのは、そのスイートスポットが距離が短いね。だからそれを超えたらどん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 ぐわーってこう荒くなっていくっていう、そういうどっちかというとこう近く寄りにセッティングされてるプロジェクターなんだよね、うん、まあ、そこの違いを理解するかどうか、本当に固定しないで使うためのオートフォーカスがついてて、台形補正がついてて、障害物回避がついてて、でスクリーンピタッと機能がついてる。何のためにそんなにいっぱい補正機能があるのかというと、動いてポン動いてポン動いてポンで使うためのやつだからついてるんです。だから据え置き型のプロジェクターだとそんな機能はいらないんです。置きっぱなしでいいんだから、あのかえって台形補正とかオートフォーカスをオンにしとくだけで、起動するたびにフワンフワンフワンってやって、もうじれったいっていう人がいたと思うけどね、基本的にはオフにしちゃうからいらないんです、仕置きの人がね、うん、まあ、それであちらポータブルなんだけど、そこまでの、ね、高性能はないです、ね、そういう性能はないです。まあ、出た当時は29,800円ぐらいで、実売価格は1キュッパーぐらい、
だったものです。叩き売りの時にはもうさらにね1万円ぐらいで叩き売ってたような気がするけど、うん、ね、まあおじいのこの映像だとねあんまり綺麗なイメージはないかもしれないけど、うん、まあポータブルっていうのはそういうものなので、ね、よいしょ、こう真っ白気に飛んでるかって真っ白気に飛んじゃって汚いように見えるけど、でも明るくて飛んでるだけなんでこれね。で逆にじゃあ左側は綺麗に映ってるじゃんっていうのは暗いからね、暗いからでこうやって寄るとレンズが明るくして見てくれてるからね。でこっちがほら眩しくなっちゃうでしょ。でもこんなレンズでしょ、すぐにこれ補正してくれるからなんだよこれね。うん、そういうことですね。まあそういうことでね、まあポータブルはポータブルの用途で、小型使用機型は使用機型の用途、まあいろいろね事情があるよね。うん、ただこういうポータブルタイプだったら本当一人暮らしとかね、あと移動したりとか、まあ、プレゼンテーションも兼ねてね、ポーンって置いてこの明るさが暗くて使えないかっていうと使えるんだよね。ただ大画面の100インチの検証をやったけども真っ暗にすれば見えるけど、うん、もうちょっとこうやっぱ K2S の方がいいよね主要機だったらね、ぶっちゃけね。だから、わざわざ頑張って無理してその暗いプロジェクターで大画面にしてみるっていうね、まあ、おかしな話なんだよ本当。サーキット走るんだったらやっぱちゃんとパワーのある車でサーキット走った方が楽しいに決まってるけど、そんなところに軽自動車買って乗り込んでってね、全開で走るって言ったって無理でしょ。それと同じです。ポータブルの用途と使用機の用途は全然違いますこれね。うん、まあちょっとうまく映ってないけど、本当ねカメラ大変。もう1台だったらこうやって寄せればいいんだけど、こうやって寄せればいいんだけどね、こうして寄せればいいんだけど、うーん、2つ分あるとどうしてもね、左側に暗い方は明るく映すカメラの特性上、右は飛びます。飛びます、飛びます。で、電気全開にしちゃうと、これぐらいになっちゃうんでね。うん、いやちょっと厳しいな。ね。こうやってやるとほら、わかるでしょ？明るさが、あ、こっちが明るかったんだ。本当だ、こっち側がこんな明るかったんだ、こっち暗かったんだっていうのがこれで初めてわかるでしょこれでね。本当カメラの特性ね。はい、そういうことで、まあ今回ねおじいの個人的な興味で、そういえば同じでバッテリー駆動のやつがあったなと思ってちょっと比較してみましたね。大したもんでしょこれ。今バッテリー駆動だからね、もう一回電源つけてみようか、ね、あ、片手じゃ無理かな、入るかな、入ったかな、うん、ほらこんなに差が出たね、明るくなったでしょさらに、ほらね、うん、ね、ほら同じ条件で電源さすとこっち側が450アンシルーメンでこっちは2万5000ルーメンなんだよ、ね、もう本当かどうか分かんないけどねあっち側のバッテリーどれぐらいなのか気になる人がいるか、ちょっとねもう充電できたかな、ちょっと見てこようかな。もし充電できてればちょっと切り替えてみようか。
まあ、多少は充電できてると思うので、ちょっとつけてみるね。で、よいしょ、電源抜きます。はい、電源抜きました。で、電源を抜いて、で、こっちも同条件で電源を抜きます。はい、それでこの差です。かなり暗い。で、こうすると暗い方に合わせようとすると思うけど、もうね、左側はバッテリー駆動だとかなり暗い、びっくりするぐらい暗い。で、こっち側に露出を合わせると、あっち暗い、これをね、ちょっと手動で、今オープン12になってるんで、これを今オープン0ね。もうちょっと左側明るいな。こんなもんかな。これぐらいかな。こんなもんかな。もう右がこんな明るくないな。もうちょっとこんなもんかな。ね。これがバッテリー駆動同士の対決です。左側が26000ルーメンのプロジェクター、右側がいわば450アンシルーメンのプロジェクターです。どうでしょうか。違いがわかるでしょうか。めちゃめちゃ違うよね。ちょっとここでスクショ撮っとく。ね、全然違うよね。はい、そのわけで、よいしょ、終わります。検証はここで終わります。まあ、何かの参考にしてください。いわばあの T2 ね、まあ、結構ポータブルとしてはおじいはものすごい優秀だと思うので、これはね、JBL のスピーカーでめちゃめちゃ音がいいし、大音量でもね、すごく音がいいし、ね、バッテリー駆動でも本当に明るいしね、素晴らしいと思います。これすごい差だよこの差はすごいよね。450アンシルーメンだとしたら、あっち何アンシルーメンなんだろうね。めちゃめちゃ暗いんだけど、ね、で、これがあまりにも暗かったんで、どうしてこんな暗いんだろう、こんなものをあの触れないよっつってね、担当の人にずっと言ってたんだよね。そしたらすぐに処分になっちゃってね。こうバッテリー駆動同士でこの違いだよ。めっちゃ違うでね。はい、参考になったね。これがバッテリー搭載のポータブルです。で、左側がそんなに極端に暗いのかっていうと、あのおそらくこれってまあ、日本の家電屋さんでよく目にするような、まあ、A から始まる空き缶タイプだとかね、あのいろんな、あ、聞いたことあるそのブランドみたいな、そういうのがね、6万円とかの名前とかで売ってるような、そういう名前ブランド負けして買っちゃうようなね、静寂の人がのクラスがこれぐらいです。だいたいこれぐらいね。
だと思ってくれればね、うん、でそういうところのブランドは10万円ぐらい出すと、10万円ぐらいのポータブルになるとこれぐらいなんだよね、うん、だいたいそんなもんなんだよね、かなり違うね。はい、そんなわけで終わります。じゃあね、バイバイ。